アキチ。はい、たっちゃんです。こんばんは、たっちゃんです。あれ、これ放送されるのいつ？これはね、いつ？13だね、13。13日。うん、違うよ、火曜日じゃない。あ、火曜日14日だ。適当。俺13って。まだそんなこと言ってるよ。13って書いちゃったかもしれないな。13だって私収録に来るから。そっかそっか。14日だよね。14日、うん。お盆休みって。うん。真っ只中。真っ只中。16ぐらいでしょ、盆の。そうだよね。盆の盆の入りじゃないや。あの、うん、帰るという。うんうんうん、だよね。そうだ。うん。そうだね。聞いてんのかな。聞いてんのかなと思って。おかないことよね。皆様。うちだってもうお盆やっちゃったもん。ああ、7月に。うん、うちはね、うちは13にやるって言ってたかな。うん、あれね、まあ、その場所によってやっぱり8月にやる。そうね、あの東京とかは7月なんでしょ。7月だと思う、うん、あと今8月の時期って旧盆とかなんですよ、まあ、旧暦でやるとこ多いよね、うん、意外とね。みんなね実家に帰ったりとかするから8月とかなんでしょ、うん、ねえ、うちなんかひどいよ、母親がさ、うん、盆の入りの時にさ向かい火炊かないで、うん、炊かないでさ、ずっと炊かないで、うんうんうん、で次の日も炊かないで、うん、向かい火はってうちの子供に聞かれてあ炊いてないとか言って言って、うん、ダメじゃんってジジイとか外で待ってるよ。白状なんだよやつは、かなりかなりの白状者だからね、びっくりしちゃうよ。もう帰る時にさギリギリで炊いてる、ギリギリ1日いないの。きゅうりの馬しか置いてない、早く帰れ。きゅうりの馬しか置いてなかったんです。早く帰れ。馬2匹とか。そう引いてなそれ。絶対罰当たるよ。絶対に罰が当たると思う。ねえ、お盆にそういうこと言っちゃいけないよね。そうね、本当だね。ご先祖様だからね、うん、大事にしないとさ。ダメダメダメ。いやびっくりしたよ、うちの母さんには。炊かないだって。あれさ、驚いたってか、俺もあんまり知んなかったんだけど、あの、うん、向かい火のあの火をさ起こす焚き火みたいな、焚き火っていうの、うんうんうん、あれ売ってるのね、あれ用のやつってね。売ってるお皿みたいなと、よく燃えるんだよね、またね、うん、なんだっけ、マコモじゃなくて、なんか、ああなんか、そうそうそう、うん、お皿と、そうそうそう、割り箸でいいよとか言ってうちの親そうじゃないだろうって、もうすごくさ、なんつうの、自分の夫よ、うん、そんなもんかねとか思って、いやー白状。向かい火にあれだよ、ナスだよ、そしたら牛だってゆっくり来させろっつって。違うだろうって。もうね、すごいですよやつは、ただものじゃないね、なかなか、うん、結構強烈なご両親だったからね。今日は、はい、小学校5年生の時の話、ね、51年、うん、51年、なかなか、いろいろあるね、うん、あるね、あった、これね、面白い、ちょっと待って、51年でしょ。はがき20円、おお、封筒が50円、うーん、将棋でまだないからさ、この時そうだね、ないね、うん、20円、今いくら、50、今はがき52円、52円、封筒が80、でもそう考えてみると大して上がってないよね。はがき51円か、うん、封筒が82円、うん、大して上がってないよね、ね、はがきと切手は、うん、卵もそうだけど、卵もそうだね、うん、昔と変わんない、うん、バナナも、バナナもね、うん、で昭和天皇在位50年式典、あ、60年の時は記憶にあるのよ、うん、なんかこのさコインみたいのが出て、あ、出たよね、出た、10万円玉と か、 なんか、うん、あったあった、ね、うん、50年は、あ、5つ子だって、日本初の5つ子出産、徳之島だっけ、うん、ね、これ5つ子さんって、うん、これ今いくつだ、もうだってこれ何年前、これ40年、もうそうだよ、でも40ちょっとぐらいかな、そうだね、40ちょっとぐらいだね、学校給食に米飯が導入される、あ、なるほど、え、それまでお米なかったの、なかったんじゃない、食パンかコッペパンか、あ、そうなんだ、そうだよ、多分そう、へえ、
この時 やっぱりやっぱカレーだったよね。カレーライスだった気がする。あの給食経験未経験者なのね。あ、そうなの。学校が給食なかったもん。田舎だね。違うや。え、だって新しかったんだ。あ、そうか、足立区でしょ。うん、三里、あ、じゃあヤシオ。田舎だね、そりゃ。やっと人が住み出してで、ほら何、子供たちが増えてきたから学校建てたとこだから、うん、だから全然さ、そっかそっか、プールもなかったし、ひどいよ。だ、学校だけ、建物だけ、プレハブだけ、プレハブだけ、うん、そう、給食なんて結局最後まで食べられずだよね。あ、そう、うん、あ、食べられなかった。幼稚園は、うん、幼稚園パンがあったのが、うん、なんかね、月に2回ぐらいあったと思う。カレーライスと、あとね、わかめ、うん、わかめを混ぜてあるわかめご飯みたいな、うん、たいな、うん、へ、今豪華だよね、給食もね。今ご飯のが多いんでしょ。あ、そうなんだ、なん、うん、へ、いいよね。いいよっていうか、あの、でも揚げパンとかああいうのはちょっと好きだったけどね、うん、あ、そうなんだ、うん、そういうのが出てたんだ。そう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 。だからさ、なんだっけ、昔の人がさ、脱脂粉乳って言ったりとかさ、うんうん、あとはミルメイク入れてコーヒー牛乳になってとか、あ、やったね、うん、あんまりね、記憶にないんだよね。もう、ああいうのはね、パック、テトラパックだったけど。あ、ほんと、うん、いや違うよ、瓶だったよ。あ、うん、年と年上じゃんかよ、かなり。違うよ、バカ。年上だろ、瓶じゃない、テトラパックだよ。テトラパックって今知らないよ、きっと。ないね、三角牛乳でしょ、うん、ない、うん、でも途中から四角になったよ。ああ、そう、うん、俺あれだったよ、瓶、中学3年まで瓶だったよ。それ年ごまかしてないか。瓶だって、絶対に。でも絶対に瓶の方が美味しい、うん、ね、瓶の方がいい絶対、うん、あのコーラもそうじゃん、缶より瓶じゃん。瓶、うん、ドクターペッパーもそうなのね。缶飲んで体に悪いもの入れてるね。缶で飲んでがっかりして、瓶が非常にうまくてさ、本当に缶はダメだよ。ダメだった。缶臭くてね。そうそう、牛乳も紙臭いじゃない、うんうんうん、今慣れちゃったけどさ、うん、瓶だよね。瓶だよ、瓶、うん、進まないぞ。進まないぞ。アントニオ猪木とモハメドアリ、あ、異種格闘技、この寝転がってやるやつでしょ。そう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 。あれなんか最近さ、その時の、うん、なんていうの、猪木側サイドのこう苦悩みたいのテレビでやってたよ。うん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 、なんかあったよね、そんなの、うん、あったあった。そのボクシングとプロレスってことでしょ。これあったね。これなんかちょっとがっかりした気が。がっかりしたよね。言っちゃなんだけど、あれリングサイドがさ、うん、30万とか当時へ言ってたよ確か。あれ失礼だよね。親父があれを見て、うん、あれで30万じゃがっかりだななんて言ってさ。だって全然もうこんなないね、全然ないもんね。あれちょっと猪木が立ち上がった時にアリがジャブかまして、うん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 、目元かすめたんだよね。そしたらすごい腫れてたよ。ああそう、結構やっぱ威力はすごいんだなと思って。じゃあこれ立っちゃいけないと思ったのかね。そうなんだ。あんまり言っちゃまずいね。そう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 。ロッキード事件。ああ、黒いピーナッツ、黒いピーナッツだったね。でしょ、うん、小玉義雄とか、うん、そういうのよくわかんないけどさ言ってたよね、うん、よくわかんないけど、そうそうそう、黒いピーナッツとかさ、うんうん、この頃いじめられた同級生がロッキーって名ついちゃった。言っちゃいけないんだけど聞いてないと思うから。じゃあ知らないでロッキーってあだ名ついてて、うんうんうん、で大きくなってから、うん、中学入ってから、うん、なんでロッキーってあだ名なのってすごくそれを言われて、うわーひどいこと聞いちゃったと思って。まあ今はね、あの頃残酷だからね。残酷だよね。もうそういうさ、名前がそういう名前だとさ、あだ名がそれになっちゃってさ、いじめられちゃったりなんかするよ。ひどいよね。ひどい、本当に。本当に台風17号がもうこの辺はよく分かんないけど、ね、台風よく来てたもんね。来てた。あと大和運輸が黒猫大和の宅急便を開始。へえ、こんな時期早いんだね。意外と早い。うん、ね、ほっかほっか亭の1号店をオープン。なんかすごくさ、うん、なんか嬉しくなってこない。いろんな今もあるところ、ね、なんか今もあるからさ。ね、東急ハンズはいいとして。うん、1000万の 年末ジャンボ、当時1等が1000万か、奥じゃない ね、 ね、これでだって家の価格がそれぐらいだったんでしょ。あ、そうかそうか、そういうことだね、うん、ファッションはこの辺はよくダメなんですけども、いつも通り。ラガーシャツは知ってる、うん、流行ったかも。流行ったね、うん、
てダウンベストでしょ、スニーカー、スニーカーとかもこの辺からか、そうかもしんない、羽のアクセサリーよくわかんないなそうだねこの辺わかんないね、女性用ブーツ、うん、カメラ、ビデオデッキ、これ型番で言われたってわかんない、わかんないよねラジカセ付きテレビ、ラテカセ、ラテカセってあったよそういえば、ラジカセ付きテレビどういうんだろう、ラジカセとテレビもちっちゃいやつ、見聞録っていうのがあって、うん、見る、うん、聞く、録音できる、なんかあったで、そういうのが あったあった、うん、で豪華なやつはダブルカセットかなんか、うん、ダビングもできてとかさ、すごいでかくなってんの、うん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 、テレビが、うん、あれちっちゃいよ、4型とかじゃない、4インチとかそんな程度のちっちゃい、なんかさ、うん、うちにあったんだよあのね、うん、なんていうの、このくらいのサイズでテレビで下がラジオとかなのかなそれをね車に乗せといたの、父が車で、うんうん、テレビ見たかったんでしょ、うん、運転しないでさ、うん、乗せといたら、うん、盗まれちゃったのあの同級生がさ泥棒でさ、そう、同級生の家がさ、そのカッパライの一家でさ、泥棒家族、そう、すごいね、で捕まえたらさ、うん、同級生が見張りだったの、すごい切ない話よ、それ本当だね、うん、聞いてない方がいいな、ね、本当知らない方がよかった友達、うん、いやびっくりだ、近所のさ本当ここで、いやあれはちょっとしびれましたね、話聞いたら、すごいな、ちょっと詳しい話は聞かなかったけど、うんうんうん、私もこんな年だからね、逆にショックだ ね、 それね、ショックだった、うん、うん、ヒット食品、うん、日清焼きそば UFO、 UFO ね、あとどん兵衛、きつねどん兵衛、マーザー、増えるわかめちゃん、増えるわかめちゃんだ、ね、うん、チップスター、またお菓子はお菓子でみんな牛乳に合うね、本当に出た、牛乳に合う発言、牛乳、牛乳が一番、牛乳に合う、牛乳が一番牛乳が一番、そうそう、もう本当に、明治ポポロン、ポポロンってどういうんだろう、うん、ポポロンってあれは違うか、シュークリームみたいなやつ、ちっちゃい、あそっかそっか、ちっちゃい、そっか、そんなのあったね、あったねで流行語、記憶にございません、これは流行したよね、これ今でも使ってるもんね、使ってる、いい言葉だよな、記憶にございませんねえ、うん、フィクサー、フィクサーって何、フィクサーって八百長とかって書いてある、うん、黒幕、フィクサーなんですか、これ全部ピーナッツとか、これみんなロッキード関連でしょ、ね、そうだね、ロッキード関連だね、うん、ピーナッツ100万円相当と書いてあるよなるほどね、なんでこれピーナッツだったんだろう ね、分かんない、それはやっぱりそれをほら隠す、フィクサーするためにさそういうやつだね、うん、すごいね、ピーナッツ10個って言ったらいい値段だね、本当に、ね、いい値段だよね、うん、宝くじ1等だよ、本当、そうそうそうピーナッツ10個、10個、うん、大したことないけどね、大したことないけどね、うん、そっか、ベストセラーが、うん、あ、限りなく透明に近いブルーってこの辺で出てくるの、村上龍ね、それから青春の門とか、これ映画になって、キンドン4ってことはもうすごいんだね、あ、前回キンドンの話したかも、そういえばね、したした、うん、ね、あのボツハガキ読まれたっていうさ、ボツハガキ、そうだ、そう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 、なるほどね、でヒット曲、うん、来ましたよ、来た来た、泳げたやんくん、なるほどね本当にね、裏面が あの一本でも一本でも人参でしょ俺ら、あの一本でも人参を、うん、なんか替え歌作って、うん、なんだっけな、どうせろくでもない会話だし、まあまあろくでもないんだけど、忘れちゃったよ、日本でもサントリーとかって言ってたよそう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 、へー、そっか、一軒でも肉屋あ、なるほどね、ちゃんとそうやってね、うんうん、ちゃんと子供だから、うまいうまい、そうそうそう、そ、日本でもサントリーってわけわかんねえの、なね、喜んでたよバカなガキだねいや、泳げたいやひくん、ビューティフルサンデー、北の宿から、もうこの辺は王道ですね、そうだね、あ、全部木綿のハンカチ、ね、すごい、あ、稲葉明もこの年なんだ、うん、稲葉明さん、
ね、稲葉明さん前に葛飾 FM でゲストで来てくれたことあった。あ、本当。いや、たまたま知り合いじゃなくて、うんうんうん、あの番組としてなんかほら、うん、何局の方からこうゲストが入りますよっていう感じで、うんうん、男の時かな、映画をやって面白い人だった。あのね、うん、葛飾産業フェアかなんかで来てたの、うん、ゲストで。多分その頃だと思う。なんか映画をやってた頃だと思う。俺 見に行って CD も買ってサインまでもらって写真まで撮って完全にミーハーの結構明るい人でしょ。そうそうそう、ね、そうだよね。かっこよかったよ。でも、うんうん、あのちょっとロン毛で、そうね、うん、山口もまあ横須賀ストーリーとユーミンのあの日に帰りたい。もうこの辺はもう、うん、もうみんな知ってるねきっとね、うん、泳げたいやくん1位だろうな。ダントツだもんね、うん、ダントツ売り上げが。印税入んなかったんでしょ。そうそう、なんか契約が違うんでしょ、うん、ね、ね、で映画のランキング1位が、うん、俗人間革命、わかんない、犬神家の一族は知ってる。そっかそっか、うん、で寅さん寅さん、うん、寅さん寅さん絶唱風立ちぬは山口百恵だな、これ。寅さん寅さん山口百恵が2つでトラック野郎、うん、で花の応援だ、青田赤道、青田赤道、ね、あれは何だったの、ね、あれ見たけど、これ多分ね、なんかと2本立てになってたんだよ。金町かどっかで見たんだよね、花の応援だ、うん、なんかと2本立てになったと思うな。これさ、男はつらいよもさ、トラック野郎と2本立てだった、うん、気がすんだけど、ね、あ、そうかもしれない。そうそうそう、なんか盆と正月はさ、うん、寅さんだったでしょ、うんうんうん、でそれが 今は分かんない、今はほら辻バカ日誌とかそういうのが、うん、なって、トラック野郎もその中に入ってたような気がするけど。そうだね、そうかもね、うん、そっか。洋画、うん、洋画ランキングは1位がジョーズ。ジョーズ、ジョーズ、これ全然桁が違うじゃん、配給ね、これすごかったもんね、倍、3倍近い、うん、こんなに違うんだ。グレートハンティングって見たな。あ、なんか思い出せないな、ね、この辺見てるよ。ミッドウェイってあの船のやつでしょ、うんうん、オーメン、オーメンは見たね、ダミアンね、うんうん、エマニュエル夫人はさすがに見れなかった。見れなかったね大人になってから見たよなんかこれ面白いの。いや、なんかあんまり面白くなかったな。シルビア・クリステルのスタイルが良かったっていう。そんだけかよで、覚悟の巣の上で、これも聞いたことある。ベンジーは犬でしょ。犬だね、うん、グリズリーはクマのやつだよね結構覚えてる、うん、ロッキー、ロッキーって私ね見たことないの。あ、珍しいでしょ。珍しい。俺はね好きだったよ、うん、ロッキーとあとなんだっけ、北の国から。ああ、両方見たことない。ないの、ダメだよ見なきゃ北の国からの話されるとね、全くちんぷんかんぷん、うん、あえて見てないの。じゃあそういうわけだけどね、タイミングを。あれ、ドラマ、映画、ドラマ、ドラマ、ドラマでしょ。もともとはドラマ、うん、だ多分そのドラマの時になんか違うものを見てたのか、 あ、 た、ね、ね、ああいうこう泣ける系ドラマ嫌いなんだよね基本的になるほどね、わかんないけど。あ、ロッキー見てない、見なきゃダメだよ。ロッキーはね、一番最初だけ見たのかな。スタローンがあんま好きじゃなくてね。なるほどね。俺高校の時に友達がスタローン好きで、うん、帝国ホテルまで会いに行って、うんうんうん、一緒に写真撮ったよ。なんかさ、あのスタローンとか、うんうん、ドラボルタとか言っちゃいけないんだけどさ、ロカビリ関係者としては言っちゃいけないよ。あんまりね、うん、顔が好きじゃない。あ、濃いからねなんかね、あんまり好きじゃない。あ、ちょっとね、なるほどね、うん、まあ、ロッキーはね、スタローンがどうのっていうあれじゃなかった。俺はあの、うんうん、その ストーリーっていうか、ーー、ね、あれが、うん、面白いっていうかさ、うんうん、あれなんかね、あのシルベスター・スタローンが監督なんだよね。脚本も、脚本もこの人なの。離れちゃったで、モハメッド・アリと誰かの試合を見て、うん、この脚本思いついて、猪木じゃないの、猪木じゃない、猪木じゃない、猪木じゃない、フォアマンとかじゃない、当時の。だそれ猪木じゃないと思うよちょっと違うよね。それでかい、あの脚本書いて、すごい安い制作費で自分の金で作ったんって言ってたよ、うん、それが大当たりしたんだって。へ、それまで
全然売れない俳優で、ポルノ映画の男優とかやってたんだから、うん、へえ。ちょっと詳しいんだよ俺ね。本当だ、そんなことばっかしてジャッキー・チェンとはまた違うんだね。ジャッキー・チェンも自分で、そう、またちょっと違う、うん、あ、まあ、あの人はお金かけてるけどね、うん、へえ、そうなんだ。そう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 、日本の人ってあんまそういうのいないよね、アクション、いない、いない、ね、アクション系で、うん、アクションがあんまダメなのかな、千葉真一とか。ちょっとでもあの人たちはちょっと臭いもんね、うん、なんとなくね、うん、垢抜けてないというかさ、うん、そうなんだよね、うん、なんだっけ、ショーン小杉じゃなくて、なんだっけ、あ、ケイン小杉, 小杉、うん、あれのお父さん、うん、ショーンじゃなくて、ショー小杉、ショー小杉、うんうんうん、あっちの方がすごいんでしょ。あの人はだってまた後ろでしょ。なんか世間話しちゃってマイクから離れる癖があるんだけど、あの人はさ、なんてマイク隠して喋ってる、その仕事なんだからさ、仕事しろよって。そうだよ、もともと向こうのハリウッド、そうそうそうだ、ね、アクションスターみたいな感じなんでしょ。そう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 、だってケインがね、息子なんでしょ、外国語じゃない、うん、思いっきり、うんうんうん、日本語喋れなかったんだもんね、うん、そうだよね、そうそう、そっか、面白いなあこれ、うん、でこれ何、アニメ、え、あ、映画のキャンディーキャンディーなんか映画であったの、あったかも、作品あったと思う、うん、あ、これでも映画じゃないのかな、あ、違うのかな、アニメのテレビか、あ、そうか、テレビか、テレビだ、キャンディーキャンディーは見てた、あ、母を訪ねて三千里、アメディオ、アメディオ、アメディオ、サルのね、白、ね、いやつ、うん、ドカベンとか、ドカベンとか、これ全部見てたな、見てたね、うん、すごいですな、すごいね、うん、危ない、時間がない、また読まない。そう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 、読まないと、はい、焼きそばさんです、はいはい、51年あれこれ、ヤマトホールディングス、あ、当時のヤマト運輸が宅急便サービスを開始、ね、衆議院予算委員会でロッキード事件の証人喚問東京地検が同事件の強制捜査をそれぞれ開始、東急ハンズ第1号店オープン、うん、ソ連のミグ25が函館に着陸、あ、こんなことあったね、覚えてる覚えてる、うんうん、あったあったそうだ、ベレンコ注意亡命事件、うん、あったね、これ、うん、ミグ25あったあった、うん、軽自動車の規格が排気量 360cc から 550cc、 各社がニューモデルを投入し始める、ホンダ技研からアコード、ロードパル、うん、日産自動車からホーミー、トヨタからタウンエース発売、あー、ロードパルってさ、ラッタッタ、ラッタッタだよね、うん、ゼンマイ巻いてエンジンかけるんだよね、昔のやつ、わかんない、なギコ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 、キックじゃなくて、うん、ゼンマイを巻いて、でブレーキなんかふ、あの握るとカチンとか言ってエンジンかかるんだ、うん、昔のやつ、あ、そんなんだったかも、そうそうそう、うん、こうやってガッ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 ってやるんでしょ、そうそう、それを それをラッタッタってやるんだって、あ、そうだ、そうそう、うちはお母さん乗ってたもんこれそうだ、うん、何これ、白、うん、石屋製菓から、あ、白い恋人、白い恋人、北札幌の、これが発売なんだこの年、あ、白い恋人より年、白い恋人ってこれがまた牛乳に合うんだよしつこいけどだってホワイトチョコでしょあれ、そう、ホワイトチョコなんかこの辺に来ない、あのカルピスの濃いやつみたいな、まあ、でもさうまいんだよあれ、お土産であれ売ってなかったもんね、東京ではね、売ってない、うんうん、こんな頃は食べたことない、そうそう、あれね、うん、CM を見たことがあって白い恋人をね、でそれ見て、うん、なんだ白い恋人ってずっと気になっててさどうせログなことかけてそうそうそう、お土産でこれだとか思ってさこれもう一口食べたらこれは牛乳だろうとかさ、へえ、こち亀連載開始当時からはちゃめちゃなのは変わらないが、連載開始当初は下町人情おまわりさん的なキャラではなく、バイオレンスポリス的雰囲気だった、あ、そうなんだ、へえ、後楽園球場に日本初の人工芝が登場、ああ、うん、大貞治が ベーブルースを抜く715号本塁打、うんうん、ピンクレディがレコードデビュー、アントニオ猪木、これね、さっきのね、うんうんうん、石格闘技、荒井由実と松任谷正隆が結婚で、51年生まれの有名人があの JRA の騎手の三幸秀明、福永雄一、室剛、うん、室剛、うん、高安都市の2人、プロレスラーの棚橋と、ね、なんていうのこの人、この人わかんない、よく読めない、うん、棚橋、うん、だそうです、ありがとうございます、
715号は下敷きがあった、うんうん、読売新聞でくれるねそうくれたよね、うん、あれ今もうあんの野球のたたけんとか昔よくくれたじゃない、くれんのかね、今どうなんだろうね、わかんない、東京ドームだったらなさそうだけどね、うん、ねえ、うん、そして、時間が危ないので危ない、これはね東京市のマンボ、はい、たっちゃんみかぼワンバンコ収録の10日は早めの夏休みを取ったので人から、銭湯からの立石でスタジオ周辺うろちょろしてます小学校5年生、51年小学校5年生月に1回給食でライスが出てきた年、うん、そして運動会でお披露目する公的隊に入ってしまいトランペットをかわされた年、すごいすごいね、さらには冬休み前扁桃腺の手術で初めて入院した年、当時局所麻酔で怖かったけどこの年にジャンプで連載を開始したこち亀を読みまくり、貸しテレビも夜な夜な見放題、ちなみに看護学生のお姉さんが大好きになったのはこの頃ですいろいろ書いてくれたんだけど、あれやカラータイマーが鳴る時間かな、それでは飲みましょうマンボ顔見ちゃったから余計笑っちゃうよね、本当だよ、もうさっき来てやがってさあーこいつだなとか思って顔見ちゃったから余計おかしいよね、喋っちゃったし本当だよさてさて、あ、じゃあやってて、やっとくね、うんうん、増田屋少年もいよいよ4年生生意気盛りだったはずうちの学校は小中高一貫校だったんで一応エスカレーターなんです、それでも中学校に上がるには成績不振だと落とされてしまいます、負けてる俺これで4で三河方が8、はい、もうムカつく、成績は後ろから数えた方が早かった増田屋少年このままではピンチです、クラスの中ではクラス委員をやると成績以外の加点があると噂が広がりました、これを知って早速立候補したんですがあえなく撃沈やはり根回しが必要だと知ったんです、しかし翌年には副球長に当選、すごいじゃない、副球長に当選してもちろん前もっての票固めは忘れませんでしたちゃんと社会の縮図を知った4年生次は何をしでかすか、根回しいいんだねその時からリクエスト11番です、11番はい、はい、いやマスでしょうね、今日は何、今日は、ジョニーの子守、おーいいですね、はい、じゃあいきましょう、ジョニーの子守歌、はい、まあでも曲流せたからいいかな、うん、これは中学校の時に持ってくべきだったな、まあでもその年アリスがもう出てすごい人気あったもんね、うん、この辺からね、うん、いやー、まあ、今日は勝てないと思ったんだけど次回は28、うん、はい、やります、はい、ぜひぜひ聞いてください、今日はどうもありがとうございました、はい、